こんにちは。また明日に向けていい準備を、していきましょう。改めて一戦一戦、ね、こう大切に、自分たちはここは変わらないけれど、ね、開幕戦もそうだったし最終戦も変わらないんだけれど、もう一度改めて、ね、一戦一戦からの連戦を大事に戦っていくと、チームとして今欲しいのはこの連勝というところは、ね、一つまた新しい自分たちの経験値にもなると思うし、その成長という意味でも勢いを、ね、こうつける意味でもすごく、ね、大事なこう一つの成果だと思うんです。だからそこをこう全力で、ね、取りに、ただ結果を追えば追うほど結果は逃げやすいので、そのためのベストを尽くす、自分たちが持っているものの全てを出せるように、そのための今日ベスト尽くして明日ね、これいい感じで入っているようにやっていきましょう。行きましょう。最高。素晴らしい。いやーナイス。いやー最後一番うまい。最後一番集中した。明日に向け調子はどうですか。はい。調子はいかがですか。調子は絶好調です。まあ、明日も連勝できるようにしっかり戦って走り切って頑張りたいと思います。よろしくお願いします。これつけてたら遠くを見るしかないね、もうこれ。みんなつけた瞬間遠くを見てるよね、こうやって。明日ですか。明日に向けどうですか。明日絶対勝ちます。今まで連勝がないのでチーム絶対勝って勢いに乗って。怒涛の7連勝で頑張りたいと思います。しなくてもいいよね。いいよね。まあしてもいいんだけど。やべ、珍しく片付けしてくれるところです。いつもやってます。いつもやってます。先輩にやらせちゃった。やべ。そうだね、カタパルトは外して明日勝ちますよ。あと7分上がりましょう。らしくなちょっと準備して少しずつ。はい、お疲れ様でした。明日ね、勝ちましょう。また自分たちはね、結果とそれ以上の結果でこう証明をねしていかなければならないので、勝ちましょう。そのための準備をする、そのためのベストね、セリオにそれぞれ今できる最大の努力をピッチの中で表現できるように。先週の勝利もすごいいい勝利だと思いますけど、今節勝つことによってまたさらに意味のある勝利になってくるのかなと思うので、まあ、連勝するところは大事だと思いますので、明日の試合も全員で勝ち取りいきましょう。お疲れ様でした。よーっ、勝利。